した切符は改札口にて駅の係員にお渡しください。多度津を出ますと次は関門地に停まります。なお停車時間はわずかとなっております。通り遅れなさいませんようご注意ください。すぐの発車です。前のお客様に続いてお降りください。